そう、今からどこに行くの？どこ？ジャパンそう、ジャパンね。そう、日本に行ってきます。そう、今はだからシカゴ空港にいます。はい、元気な子供たちと一緒に、あと夫も今年は一緒に行けるので、ね、今マクドナルドでご飯を買っています。楽しみ、日本。楽しみですか？日本に着きましたね。めっちゃ疲れてる私たちねえ、顔が。家族での日本滞在は今年で3年目です。いつもは東京の空港に着いたらそのまま実家のある香川県まで行きますが、今年は私が大学時代を過ごした関東で数日間時間を過ごすことにしました。当時この電車に乗っていた私は結婚もしてなくて子供もいませんでした。そんな私が今はこの地で夫と子供と共に時間を過ごしているのが何とも不思議で、時の流れの速さを感じました。大学時代の友人たちと大学に行ったり、栃木に住む友人の家に泊まらせてもらって、なんだか懐かしい楽しい時間を過ごさせてもらいました。栃木県では足利市にある日本最古の学校と言われている足利学校に行ってきました。学校までの街並みも美しく、学校も最古の学校とは思えないほど整っていました。この学校には当時、日本各地から学者や学生が集まり、1549年に日本に来た宣教師フランシスコ・ザビエルもこの学校の評判を聞いて、日本で最も立派な学校と記録に残しています。この学校では儒学や漢学を教えていましたが、ザビエルは日本での布教を考える中で、学問の中心地として存在するこの学校に関心を持ったようです。これは遊佐の木と呼ばれるもので、古代中国の王宮にも置かれていたと伝えられる器です。空っぽの状態でも器は傾いていて、半分まで水を入れるとまっすぐ立ちます。しかしいっぱいいっぱい水を注ぐと傾いて水がこぼれます。この道具を使って人は空っぽの状態、つまり知恵や徳がないと人は安定しないし、逆に満杯の状態、つまり満ち足りすぎている、おごり高ぶっている状態だと、それもまた身を滅ぼすということを戒める道具となっています。つまり謙虚でありなさい、満ち足りすぎるのもまた良くないということを教えているようです。足利学校の近くにある足利ハリストス正教会にも行ってきました。正直、足利という大きな都市ではない場所に正教会があるのにはびっくりしました。さらになんとこの教会には明治時代に活躍した
日本初の女性イコン画家が描いた作品が10点もあったんです。彼女の名は山下凛と言います。彼女は大学を卒業した後に正教徒になってロシアに渡ってサンクトペテルブルクの神学校でイコン画を学び、日本各地の正教会のために多くのイコンを制作したようです。イコンにカタカナや漢字が書かれているのがとても日本らしいですよね。しかし、信徒さん曰く、空襲で大都市にあった彼女のイコンはかなり焼けてしまったので、今は地方の方が残っているそうです。関東で数日間過ごした後は、また飛行機に乗って実家のある香川県に帰ってきました。やっぱり実家は落ち着きますね。毎年日本に帰るたびに変わっているものも多いので、実家に帰って変わらない景色を見ると、なんだかほっとするし、感謝だなと思います。私の父も母も、私たちが春頃に帰ってくるのをとても楽しみにしてくれていて、準備をしてくれています。時々どうして日本に毎年帰るのと聞かれますが、会える時にできるだけ会えた方がいいと思っているからです。ありがたいことに元気な両親もおばあちゃんもいとこも姪っ子もお友達も年々年は取っていきます。みんないつどうなるかわかりません。私たちもそうです。だから大切な人たちと会うことができるうちにできるだけ会って時間を過ごしたいなと思っています。夫との結婚記念の写真を撮った場所で約10年ぶりにまた着物を着せてもらうことになりました。今回は七五三と言われる日本の伝統行事にちなんで写真を撮ることになり、家族みんなで着物、息子は袴を着ることになりました。七五三というのは日本の伝統的な子どもの成長を祝う行事で、3歳、5歳、7歳の節目の年齢に神社やお寺に参拝して健やかな成長と長寿を神様に感謝し、これからの無事を祈る習慣です。私たちはクリスチャンなので神社やお寺には参拝しませんが、息子が5歳、娘が3歳という節目なので、家族みんなで着物を着て写真を撮ることにしました。改めてプロの方にちゃんと着物を着せてもらうと、本当に細部まで意味やこだわりがあって驚かされました。同時に着物は絶対自分だけの力では着れないなと確信しました。娘が着ているのは着物で、息子が着ているのは袴と呼ばれるものですが、それぞれが選んだものなので、着れているのが終始とても嬉しいようでした。そして息子はすっかり侍気分で誰かとずっと戦いたそうにしていました。夫も10年ぶりの着物です。
写真を撮るとき、娘は眠くなってしまって泣き出してしまいましたが、カメラマンさんやスタッフの皆さんが笑顔にしてくれて、最終的に笑顔で写真を撮ることができました。室内で撮った後はカメラマンさんのサプライズで万福寺という富士の花が綺麗で有名なお寺に連れて行って写真を撮ってくれることになりました。みんなでアビちゃん。上手笑顔。銀ちゃん。じゃあ一。さあ。あ、ペントライで。2年前にも家族で行ったニューレオマワールドにまた行ってきました。地方にあるテーマパークですが、とても広くて山の上にある自然に囲まれたテーマパークなので、歩いていてもとても気持ちがいいです。ここは子どもたちもとても喜んで過ごすので、これからも毎年行きたいなと思っています。観光地にある大きなテーマパークだと長時間並んだり、たくさんの人がいて子連れだと大変だったりしますが、地方にあるようなこういったテーマパークは比較的とても空いているので、あまり待つことなくたくさんの乗り物に乗ることができるし、人混みでのストレスがないので、ぜひ海外や他の県から来る観光客の方にもおすすめしたいです。そしてこのテーマパークはバラがたくさん植えられていることで有名で、今年はまだあまり咲いていませんでしたが、それでもすごく綺麗で癒されました。世界の文化遺産をモデルにした建物もあったり、乗り物だけでなく景色も本当に楽しめるのがお気に入りです。このテーマパークはできてから35年と私も思い出がある場所なので、これからも地方にある素敵なテーマパークとして存在し続けてほしいなと心から思います。もし香川県に来る人がいたら、ここにもぜひ寄ってみてくださいね。ストレスフリーで楽しめると思います。